さんこんにちは。ジェシカです。今日もアニメリアクション動画です。今回は2023年の夏アニメ放送中の生きる猫は今日も憂鬱の第1話を見ていきたいと思います。それではご覧ください。どうぞ。それでは見ていきたいと思います。始まりました。原作山田羊。作画めっちゃ綺麗だな、これ。東京かな、作画めっちゃ綺麗だわ。時間帯は朝かな。料理してる。7時。目覚ましが鳴って。なんかすごい面白そう。元気に出勤してったぞ。OL かな。通勤電車。黄色い線の内側までお下がりください。ご乗車ありがとうございました。次の電車お待ちください。ルルー。当駅をご利用いただき誠にありがとうございました。発車した。打ち合わせが2件。資料は準備できたか。かっこいい車。レインボーブリッジか。できる猫は今日も憂鬱。オープニングなしでいきなり A パートだ。A パート。すごい綺麗なオフィス。先輩かわいい。
社内 PC で恋愛世界最大猫巨大メインクーン猫飼ってて一人暮らしで猫飼うと結婚できないかお弁当美味しそう、やつが作ったのが夜になった。電車で帰宅か。買い切れなくなったら相談してか。言えるけどね。家に帰ってきた。ゆきち足もこの猫が普通の猫だったら猫なのかな。めっちゃでっか。帰りが遅すぎる。プレミアムフライデーファンタジー猫だから喋らないんだな。サメ切ってごちそう。夕方から待っていた。猫が料理作ってくれるんだ。いいな。猫がエプロンつけてる。猫さんご主人さんベッド連れてってる。あと人手だし人じゃないし人じゃないしお弁当箱出しておダメなの猫優しい。チーズのいい香りがする。ゆきちがご主人さんのためにお酒のあて作ってくれてる。
人暮らしで猫飼うと結婚できないとか。ゆきちがご主人さんベッドにご招待。AM6 時45分。俺が会社に出かける時間だ。もう猫が人参切ってる。オムライス作ってる。上出来。AM7 時56分。朝ごはん作ってあげてる。すごいなこの猫。ご主人さんまた起こしに行ってる。唐揚げの香り。AM8 時50分。場所行くのよ。働きたくないよ。涙拭いてあげてる。猫。ハグしてあげてる。正常は厳重に。めっちゃおもろいこれ。猫が洗濯物してる。熊の隙間の PM12 時。猫がテレビ見ながらお茶してる。不思議な光景やな。料理番組見てる。短冊切りにして。シュールな光景やなこれ。ワイミネが暗記。PM4 時半。お風呂掃除してる猫が。いや、皆さんね、猫だから水苦手なんだな。料理してる。上出来パート2。電話。ご飯いらない。めっちゃ切れてる。めっちゃ切れてる。着信音。舌打ちされた。
終電の2本前で帰れたという。猫ちぐら、別の猫ちぐら、猫寝床ヘルメットはい、ゆきち。場所を作ってくれたんだ。いりちゃんへの自分の俺戻れる。ないできる猫やな。続くぐらいちょっと言いづらいよねこれ。福沢さんって電波キャラなの。猫が家事全般やってくれてる。会ったことがある。うん。結局詳細聞けない。気になるよねそりゃ。料理作ってる。めちゃくちゃよく眠れた。ヨグルライトカットメルガリでした。知らないうち BA パートで入ってよ。もう終わりだ。エンディングもなしか。
猫がエレベーター乗ってゴミ出ししてる。ゆきちちゃん、また少し朝からご苦労様がね。近所付き合いをちゃんとしてる。いい猫だな。まさかうちは捨てたのかな、この猫。猫が自分でエレベーターボタンを押して上がってる。出る出る。ノリ好き。ノリがいいね。磯部つくね。磯部つくね丼完食。ない。イライラしながらも作ってあげる。ごちそうさまでした。人でなし、猫だし、人じゃないし。ご主人ごと計測します。飼い主は私、自分だけ計測します。1回目引く2回目イコール飼い主の体重です。夕食からゆきちゃん料理がメニューに切り替わったというゆきちって福沢ゆきちって書くんだ。若いはできる猫である。できる猫は知ってるみたい。健康の成長に必要な顔してる。意外と吸収されない。吸収だけでビタミン B を一緒に食べるといい。次回予告。できる猫は奥深く。次回予告。こちらも進めて。なんか知らん間に B パートに入って知らん間に終わってて。いや、めちゃめちゃ面白いな、これ。終わりました。できる猫は今日も憂鬱ってアニメ。めちゃくちゃ面白い。ツッコミどころ満載だ。猫が、ね、ご主人、OL やってるご主人様のために、家事全般をやってて、料理もそうだし、掃除もそうだし。で、ご近所付き合いとかもしてて。これからどうなっていくのか楽しみですね。また来週あたり、第2話撮りたいと思いますので、また楽しみにしていてください。以上、哲也でした。